皆さんこんにちは。本日も100均のチョコペンを使ってプレートのデザインをしていきます。今回のテーマは花火大会です。このデザインは点を打つだけなんでめちゃくちゃ簡単なんですけども、点を打つ量がえぐいので本当に根気が必要です。やらなきゃよかったって途中いつも思います。なのでこれを書くと決めたそこのあなた、覚悟してください。結構大変ですって、ただ点を書けばね、できるんで簡単に真似できますから、あとは根気だけ。気合デザインです。これは